にちは。スピリチュアルの女神です。ツインレイ女性は周囲の目を気にせず、自分がやるべきこと、やりたいことを全うするというような生き方をします。そして無償の愛を持つ存在ですので、他人のために尽くすことに夢中になるでしょう。それがツインレイ女性の使命でもあるため、そうすることで心を満足させるのです。ツインレイ男性と出会うと、仕事を辞めて男性を支えるために生きるようになる人も多いです。それまでは仕事が大好きだったのに、彼と出会ってからその意欲はなくなり、男性を支えることに懸命になる人もいます。しかし男性に頼りきりになるということではありません。しっかりとした自立心を持ちながら、陰で彼を支えるのです。そして彼にも他人にも無償の愛を与えながら、世のため人のためになることに生きがいを感じ、使命を全うしていきます。ツインレイ女性は美人な人が多いとされています。人の顔は魂によって変わるとされているため、ツインレイで魂のレベルが高ければそれだけ美人になるのです。しかし雰囲気は可愛い感じがして、性格的には天然なところもあります。美人だけど可愛い雰囲気もあり、男性としてはついつい目で追ってしまう存在なのです。またツインレイ同士だと顔が似ているという特徴もあります。そのため男性の顔と女性の顔の雰囲気が似ているとしたら、互いにとってのツインである可能性があるのです。ツインレイ女性は見た目にも様々な魅力がありますが、ポジティブでエネルギッシュという魅力もあります。とにかく明るく、常に前向きに物事を考え、周りの人を励まします。そして活発に行動するため、あの可愛い顔のどこにそんな体力があるのだろうと感心してしまうことも多いでしょう。ツインレイ女性が美人になる理由。ツインレイ女性はツインレイ男性と出会うことで痩せると言われています。その理由は欲がなくなるためです。ツインレイ女性はツインレイと出会う前、強い執着や欲を持っています。しかしツインレイと出会うことで、その欲がどんどんなくなっていくため、自然と食べ物への執着もなくなっていくのです。またツインレイと出会うと様々な試練が訪れることになります。最終的にはツインレイと一緒になり幸せになれるのですが、そのプロセスでは苦労することも多いのです。そのため辛労によって痩せるとも言われています。ツインレイと出会うことで顔が変わるわけではありませんが、美人になったと周りから褒められることは増えるでしょう。これは心の底から愛する人に愛してもらうことで、女性としての自信が身につくためです。そのためどんどん女性として魅力的な雰囲気をまとうようになっていきます。ツインレイ女性は男性と付き合っている最中、強い孤独を感じることになります。ツインレイは統合するまでの間に様々な試練を乗り越えなければなりません。その一つとして挙げられるのがサイレント期間です。サイレント期間ではツインレイが一度別れることになります。ある一定期間、そのような時間を過ごした後、二人は寄りを戻ることになるのですが、この間女性は孤独です。女性は多くの場合振られることになり、好きなままで別れることになります。そして彼が戻ってくるのを待つことになり、孤独に耐えなければならないのです。そして闇というのは統合前に訪れる試練のことです。ツインレイが再会した後、二人に
大きな不幸が訪れることになります。この不幸を乗り越えることで、ようやくツインレイは統合できるようになるため、ツインレイ女性は苦労することもたくさんあるのです。ツインレイ女性はサイレント期間の途中から覚醒して魂のレベルが上がることになります。この時に起きる大きな変化は自立心が育つということです。これまでは彼に対する執着や依存心が強かったツインレイ女性ですが、サイレント期間に彼と離れることで一人でいられる強さが身につくことになります。これまでは自分のエゴを彼にぶつけることも多かったのですが、覚醒することで本当に彼のためになることが自分の喜びとなるのです。そして二人が再会し、覚醒がどんどん加速していくと、女性としての魅力が増したり、彼の気持ちが言葉にしなくてもわかるようになったりしていくでしょう。最終的にはツインレイと統合し、二人はただ一無二のパートナーとなるのです。ツインレイ男性と出会うことで、女性にはどのような変化が起きるのでしょう。そこでここからはツインレイ女性に訪れる変化を紹介していきます。ツインレイ女性に起こる変化として、まず挙げられるのが魅力的になるというものです。世界で一番愛する人から愛してもらえていることで、心を満足させることができるため、女性としての自信が身につきます。考え方も達観していき、魂のレベルも上がるため、不思議なオーラのようなものをまとうようになるのです。実際にツインレイ女性は男性と出会うことでモテるようになると言われています。大切な人がすでにいるため、あまり意味はありませんが、今まで以上に自分のことを好きになれるはずです。欲がなくなり、自立心が身につくというのもツインレイ女性に起こる変化です。これはサイレント期間を終えることで大きく変化します。これまでは彼氏に執着したり依存したりと少し重い部分があったはずです。しかし、そのような執着心を手放し、自立した素敵な女性になることができます。それにより、自分のことばかり考えず、彼の気持ちを考えて行動できるようになるでしょう。さらに彼もツインレイ女性のことを好きになってくれるため、大きな幸せを実感できます。ツインレイ女性の性格などについて解説してきましたが、ツインレイ女性はツインレイ男性と出会うことで、どんどん素敵な女性になっていきます。心の底から幸せを感じることができますし、人生がもっと豊かにもなっていくでしょう。今は生きにくいと思っている人でも、ツインレイ男性と出会うことで一気に世界が変わるため、その日を楽しみにしておいてください。以上、いかがでしたでしょうか。皆様のご意見ご感想をどしどしお待ちしてます。チャンネル登録よろしくお願いいたします。